してもうすぐ夜10時、このコンシェルジュデスクもそろそろクローズの時間になりました。今夜の東京コンシェルジュもいろいろと見逃せないものが多かったと思います。もちろんね、歌舞伎の襲名披露はいろんなところでも話題になると思いますけれども、できれば行って実際に、見てみたいなという気もしますよね。個人的にはローラースケートにちょっと今年初めて体験してみたいかなと思いますね。去年自転車がね結構ブームになりましたけど、もしかしたらローラースケートの方が通勤通学に使えたら楽？わかんないけど、なんか練習してみたい気もしました。皆さんいかがでしょうか。いろいろ体験してみてください。では次回もぜひこの当ホテルのコンシェルジュデスクでいろんなエンターテインメント見つけてください。お相手は八木亜希子でした。素敵な1週間を。Moribile presents Tokyo Concierge。 この番組は森ビル他の提供でお送りしました。